もうこれ分解しちゃうと決意したんでやります。素晴らしい。なんでしょうかね。僕がシルバーのラッタンジユナイテッドアローズ。よいしょ。どうもこんにちは。今日はちょっとねこの靴について話したいと思います。今回の動画は新たなプロジェクトの導入動画ということで、この靴を使ってあることをねやっていきたいと思います。でまずその前にこの靴の解説を。この靴はね何度か僕の動画にも登場してるんですけど、既製品の靴でシルバノラッタンジっていうねイタリアの靴で既製靴最高峰とか最高級とかね言われるようなメーカーですごくね僕の中でなんていうか憧れの存在なんですよ。僕はシルバノラッタンジの靴はこの一足だけ持ってます。前ねもう一足持ってたんですけどちょっと売っちゃって今この一足になってますね。でこの一足がもうすごくいい品物で、何がいいかというと、なんでしょうね。もしブランドがね好きっていうのもあるとは思うんですけど、それ以上になんかこう発されるオーラがなんかすごくて、これは結構今までの僕の靴作りでも目指しているところではあるんですよね。ちなみにこのシルバノラッタンジっていうのは、ちょっと調べながらなんですけど、すみませんね、1971年にイタリアで、ジンターラっていう、靴のブランドですね。ラッタンジの綴りを反対側にしてジンターラなんですけど、設立して21歳だったらしいです。すごいですね。だからブランドとしては50年近いですね。でそれのジンターラっていうブランド、ジンターラっていう靴もあるんですけど、そのジンターラの中の一番いいやつが、シルバノラッタンジネームっていうシルバノラッタンジカルツォリアなんだっけそういうブランドがありまして、僕のこのシルバノラッタンジの好きなところは手の技術っていうところをかなり重視してるブランドでして、ここのラッタンジの紹介ページには少数の人のために限定した量の品物を作ること、機械化が進む中でゆっくりと靴を作ることっていうね、こう質を重視かなりしてるんですね。で職人の手が心や気持ちと一体化してない時には作業を中断するらしいです。ちょっとこれ日本語訳のページなんで実際とはちょっと違うかもしれないですけど、で1から10まで手で作られた製品はどこかにムラがあるように思われます。それは味と捉えることができますし、機械生産では味わえない魅力的な部分でもあります。ここからすごい大事なんですけど、シルバノラッタンジにとって手作りは全く違った意味を持っています。ちょっとした製品の欠陥は手作りの証拠だという風潮を嫌い、上質とは完璧さ精密さを求めて作られた靴のことであり、それを実現できる方法こそが手作りであると考えています。素晴らしい。つまり何が言いたいかというと、結構あるじゃないですか、ハンドメイド作品ってなんか世界に一つしかないみたいな微妙なズレとかなんかちょっとした失敗みたいな、そういうのもハンドメイドならではの味だよねみたいな、そういう風潮があるとは思うんですけど、それをすごく嫌って手作業こそが完璧を追求できる方法なんだっていう、普通なんか機械の方が正確な作業ができそうな気もするんですけど、じゃなくて手作業が最もこだわれる方法だから手作業でやるんだっていうね、素晴らしいですよね。僕この考えがすごい大好きで、もう常に心に置いて作ってるんですけど、でも本当に靴作りそんな感じがありまして、だからそれ手作業の方がすごいオーラを放ってるってことが結構あって、それはどっか失敗があるからちょっとぐにゃぐにゃってしてるからとかじゃなくて、手作業の方がバチッと決まるっていうのが結構ねあるんですよ。それ機械だからとか手作業だからというよりは手をいかにかけるかっていうところだと思うんですけど、そんな感じですごいね、そのブランド哲学的にも好きなんですけど、もちろんこの靴自体がねすごい好きで、これ手に入れた時はものすごくねテンションが上がりました。これちなみに20年ぐらい前の靴らしいですね。ユナイテッドアローズの別注品です。純正のシューツリー付き、かっこよくないですか。いい色合いですね。でちょっとディティールをお見せしたいと思います。はい、どうですか、この伝わりますかね、この迫力伝わりますよね多分。なんでしょうかね、僕が靴を作ってもなんていうかね、この雰囲気とは違うんですよね。なんでしょうか、わかんないですけど、なんかオーラがありますよね。既製品なんですよこれ。
値段は恐ろしく高いみたいなんですけど、僕はちょっと中古で買いました。でデザインは結構イタリアのクラシックなデザインですね。U チップの靴で、ここにね切り返しがあるっていうのが結構スタンダードめなデザインです。で底付きはねこれシングルウェルトなんですけど、結構かかと周りもねボリューム感があって、一見ダブルウェルトのようにも見えますね。でこのねソールの目つきがめちゃめちゃ深いですね。すごいダイナミックで、革がこのスコッチグレインレザー、これつぶつぶの片押しの革で、そこにこんな感じで、飾りの U のデザインがねされてます。センターもあるタイプですね。紐穴は5個で、かかとはシームレスヒールで内側でついでるタイプですね。外側継ぎ目がなくて、で中が見てください、手書きです。シルバノ・ラッタンジアローズに作ったっていうやつがね書いてますね。結構これが好きで、これを真似する意味もあってインソールの手書きをねやってます。製法はハンドソンウェルテッドの、くぶ仕立て、ウェルトは手で塗って出し縫いは機械でかけるっていう、そういうやつですね。ですごい好きな靴なんですけど、何が問題かというと足にね合わないんですよ。サイズはだいたい合ってるんですけど、木型がどうにもね合わなくて、この形状から外見の形状から見ても合わないだろうなという気はするんですけどでもどうしてもこれが履きたいんですよね。でこれと全く同じようなデザインで、作ればいいっちゃいいんですけど、それもね違うんですよね。このアッパーをなんかね雰囲気を再現できないんですよねこの靴を売ってそれを資金にして作ればいいっちゃいいんですけど、なんかねそれも違って、もう本当にどうしようかなってもうずっと悩んでたんですけども、数ヶ月ちょっとバラしちゃおうかなと思います。バラすっていうのは、ヒール取ってソール取ってウェルト取って中底も取ってアッパーだけにして、それを木型に吊り込み直しっていうところから靴作りを始めると。だから普通の靴作りっていうのは型紙作って、アッパー作ってそこから吊り込むんですけど、そのアッパー作るまではなくなって、このアッパーを使って靴作りをねやっていくという感じで、あんまり履いてないんでもったいないんですけど、やっぱりどうしても今後ね履くためにやってみようかなと。すごい前置きが長くなっちゃったんですけど、今回この問題点は少しお伝えしたかったんですけど、木型をねこれ用に作りました。どこだ、あった、これですね。自分の足に合わせつつこの靴もいけるんじゃないかなという木型を作ったんですけど、どういうことかというと、問題点が3つあります。靴を作る時って吊り込んだ後ウェルトつけた後に余った側をね切っちゃうんですよね。こうやってワニでこうやってアッパーを吊り込むんですけど、その切っちゃうんで吊り込むこの吊り込みしろ余分がねもうないんですよ、靴になっちゃうと。だからそこをちょっといろいろやり方があるんですけど、そこを吊り込めるのかっていう話がまず一つと、もう一つが普通はこの木型から型紙を作るんですけど、これもうできちゃってるんで、このデザインがこの木型にちゃんと乗ってくれるのかっていうねところがありまして、特に U のデザイン、これって木型に完璧に乗らないと変なんですよ。これをこの新しく作った木型にちゃんと真ん中にいい位置に乗ってくれるのか、これがまずね心配なんですよね。これはちょっと難しいかもしれないです。この U がなければそれなりに多分いけるんですけど、U があると本当に難しいんですよね。それとこのアッパーが乗るかっていうところを言うと、デザイン性もそうなんですけど、こういうね甲の部分とか結構違うんですよ、高さが。この木型とこっちの木型で。だから吊り込んだ時にすごいねグニャーって不格好に、この U のデザイン以外こういうトップラインとかも不格好になる可能性がある。でこれが怖いのがやってみないと分かんないっていうところなんですよね。バラして吊り込んでみないと分かんないっていうね。バラしちゃったらもうこの元々の木型ないんで、この元に戻すことは不可能なんで、どうにかねしなきゃいけないんですよね。という感じでずっとこれについて考えてるんですけど、結論から言うとやってみるということでこの動画をね撮ってます。次回から新しい靴作りっていうのか分かんないですけど、ということで、これをバラしてやるっていうのをねやっていきます。シルバノ・ラッタンジのバラす動画ってないんじゃないかな、分かんないですけど、
ジョンロブとかは見たことありますけど、これすごいんですよ。既成靴とは思えないガチガチの作りしてて、中がどんな感じになってるのか、このソールの中も含めてアッパーのこの芯の感じとかもすごいね、興味があります。結構貴重な資料動画になるかもしれないんで、よければ見てください。究極のサイズ直しってやつですね。靴修理の一環なのかもしれないですね、もしかしたら。僕もやったことがないんで、ちょっと先行きどうなるか不安ですけども、楽しみでもありますね。という感じでご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。